会長代行、山笠組若頭の八幡から電話が入っています。八幡だと？生きてたのか、あの男。どうしましょう、切りましょうか。手打ちの相談か。風、青山だ。ああ、総上会としては手打ちする気は毛頭ない。オタクとは徹底的に戦争させてもらう。それでいいだと？どういうことだ？やけん戦争ばしちゃって言うとった。貴様に近っぽ親父の怒り返しちゃ。おお、そうばい、こうなったら一気に勝負つけようやないか。明日の夜、博多の埠頭27番倉庫の前でどげんや。よかや。やったら首洗って待っとけ。しっかり弾は取っちゃるけ。これでよかったとや、桐生さん。大工、向こうは何と？宣戦布告してきやがった。ご丁寧に場所まで指定してな。明日の夜、埠頭でやり合いたいそうだ。そんなガキの喧嘩じゃあるまいし。大工、そんな挑発乗る必要はありません。罠の可能性もありますし。ここで逃げたら敵の思うつぼだろうが。東条会が山笠組から逃げたって噂が広まったら、それこそ面倒だ。たとえ山笠組から島を奪っても、片木の連中を手なずけるまで時間がかかる。すいません。福岡に残ってる組の連中に号令をかけろ。それと兄弟にも役に立ってもらうか。ほんにこれでよかったとですか、桐生さん。ああ、ちょうできた。待って、なして明日の夜なんですか。敵もアホやなか。下手に時間ば使うて明日までに戦力ば整えられたら勝ち目もなかでしょう。わかっている。だが俺にもいろいろ片付けなきゃならないことがあるんでな。青山に電話する前に話ばしてくれた複雑な事情ってやつですか。ああ、素性を隠して生きてきた俺に力を貸してくれた連中に、これ以上迷惑をかけることはできないからな。筋を通しておく必要がある。やけど、まさかあんたがあの東条会の四代目堂島の竜やったとは。まして親父も俺らに教えてくれんかったとやろか。まだらめ組長は守ってくれたんだ、俺も。そして大吾のことも。うちの親父は人助けばっかしよったけ。そげん意味じゃ極道に向いとらん人間かもしれません。おかげで下についと俺ら貧乏くじばっかだい。まあな、俺はまだらめっていうのは、他人を巻き込んで巻き込まれて常にそうやって生きていくしかない人間なのかもな。そうだい。したらとりあえず俺らも明日の夜に備えて生き残った連中ばかき集めます。桐生さんはどげんしますか。約束の時間になったら埠頭へ行く。現地で落ち合おう。